いただきます。あんこ、お茶碗持って。そうやね、元。あんこ、ブロッコリーも食べて。そう、おいしいよ。あんこ、肘ついてる。あんこ、そうやってせんと。はあ、もうええって人のことばっかり。ピク。たまたま今日クマができてるだけやろ。いつもできてないやん。できてる人しか言えんの知ってる？はい。く。まあ、私の真似してるだけなんよね。こんなんなんやな。これは嫌やわ。クマもう食べたん？早いやん。ママの代わりに言ってくれてありがとう。でもクマは言わんで大丈夫やからね。あんこの味方になってあげて。わかった。伝え方変えなあかんな。楽しく食べられるようにしよう。